おはようございます、現在朝の5時朝一に来ております。今日はですね、大人気シリーズ1000円シリーズですね。1000円で美味しいお魚を買って料理して食べていくという企画でございます。ではでは早速市場見ていきましょう。これ虫除けでこういう帽子作ったんですけど、虫除けどころか誰も話しかけてきてくれん。いつも金子さんですかとか言って誰か話しかけてきてくれるんですけど、リスナーさんが今日は誰も話しかけてきてくれん。そりゃそうか。お、これすごいいいな。これ安ないか。カワハギ、タコ、丸味800円。これにしようかな。今日はこのカワハギがいいよね。今からの時期カワハギ良くなってくんで、カワハギの調査というのを意味を込めてこれにいただきましょう。1000円でお釣りが来ますからね。本当に誰も話しかけてきてくれんな。カメラは向けられるんだけども。ありがとうございます。僕です。ありがとうございます。よし、ということで購入しました。よいしょ。というわけで帰ってまいりました。本日買った食材がですね、こちら800円のお魚セット、こちら購入させていただきました。丸味が3匹、カワハギが1尾、そして、これイイダコかな。なんでこれあえて800円で選んできたかと言いますと、カワハギ、これの調査。僕カワハギがめちゃくちゃ好きなんですよ。で今年こそはね、カワハギ自分で釣りたいなと思ってますんで、どんな感じなのかちょっとチェックしたいなということで選びました。まあ、メインはこのカワハギとタコですね。そしたら今日はこちらの800円のお魚を使いまして、サクッと朝ごはん作っていきたいと思います。カワハギの煮付け、そしてイイダコの姿茹で、これでいきましょう。丸味も一緒に煮付けちゃいますか。カワハギからさばいていきましょう。まあ、肝はねあんまり期待できないと思うんですよ。まだね、角を取ってここに1本切れ込み入れて、でここの取っかかりをちょこっと落とすと。そしたらここの切れ込みのところから皮を剥ぐと。でもちゃんとねこう締めてくれてあるんですよ。鮮度は抜群で、今日は煮付けなんでエラを取ります。くるっとね、丁寧な仕事する人は取ってますね。ちょっと煮付けにした時にどうしても雑味が出ちゃいますんでね。エラってなんで取るかというと、ぬめりがすごいし、口で餌を食べてその餌をなんかろ過する役割ですね。餌の臭みとかがついてるんで、これ取っちゃいます。でエラ取ったら内臓を外すと。これは多分肝はね期待できないと思う。でも鮮度はいいので食べれなくはなさそうですね。はい、これでカワハギの煮付けの仕込みの完成。次、丸味の仕込み。丸味は頭を落としましょうか。で丸味はとにかく鱗をしっかり取ってくださいね。そしたらゼイゴを落としていきます。ゼイゴの落とし方は2パターンあって、1つ目は上からこうやってギコギコギコと、でもう一つはゼイゴを下にしてこういう風に落としていくパターン、こんな感じ。僕はね下からこう取った方が得意ですね。で頭を落として内臓をカキカキと、尻尾も落としちゃいましょうか。こんな感じ。はい、そしたらこんな感じに煮付け用の仕込みが完成しました。でカワハギなんですけど、このヒレヒレ取っちゃいますわ。ここ邪魔なんでね。でさらにここカワハギは血合い骨が入ってますんで、ここにちょっと1本ラインを入れとく。やったことないんですけどね、こうライン入れとくと出来上がった時に血合い骨取れやすいんじゃねえかなって今思っちゃったんで、ちょっと試験的にやってみましょう。こんな感じ。はい、タコちゃんですね。こっちは確実にイイダコですね。これマダコじゃねえかな。こっちマダコだな。どこで見分けるかというとね、イイダコはここに斑点があるんですけど、ちょっと斑点見えにくいですね。こうね、なんかイイダコの方がこう足がねしっかりしてるんですよね。硬いと言いますか。でイボの形もちょっと違うんですよ。で頭が全然違いますね。なんかちょっと弾力があって、で一番わかりやすいのがこの裏っ側。裏っ側めくるとしましまからのボツボツみたいになってるんですよね。マダコはね普通にこんな感じなんですよ。そしたら頭をひっくり返して内臓を取ると。マダコも一緒、頭をひっくり返して内臓を取ると。そしたらボウルにザルをかましまして、そしたらそこにたっぷりのお塩でもみもみしていきます。さっと塩もみしてサクッとぬめりで取っていきます。だらだら長い時間塩もみしちゃうと
タコの中に塩がすっごく入っちゃうんですよ。しっかりとぬめりを短時間で落とすことがポイントですね。そしたら洗っていきます。はい、これでタコの塩もみの完成。よし、そしたらまずは煮付けから作っていきましょうか。はい、ではお鍋にたっぷりの日本酒を入れます。今日は水を使わないやり方でやっていきますね。ベースはお酒、日本酒です。で、お酒を入れたらみりんも入れます。みりんはお酒より少なめ、こんなもんですね。今日は生姜も入れていきます。丸味もいるんでちょっと臭みが出ちゃうと思うんで、生姜で臭み取り。はい、そしたらふつふつとしてきましたら、そこにこちらアジを入れていきます。で、お次はカワハギちゃんも入れます。で、落とし蓋をして、お魚にみりんの甘みを先に入れておきます。最初に甘みを入れた方が美味しい煮付けに仕上がるんですね。はい、ではだいぶお魚に火が入りました。お醤油を入れて味を整えます。煮だれをすくってはかけて、すくってはかけて、でもう少し煮だれを蒸発させて濃くしていきます。まあ、薄めが好きだよって方はね、このぐらいでいいと思いますけど。よし、このぐらいタレが減って濃くなりましたら煮付けの完成。そしたらタコを湯がきましょう。まずはお湯を沸かします。結構多めのお湯沸かします。はい、そしたらお湯が沸いたので、そこにお醤油をちょこっと入れます。で、このお醤油はタコに味をつけるための醤油じゃなくて、タコの色がよく出るために入れるお醤油です。で、ちょっと温度を落とします。あんまり沸騰したお湯でブクブク長時間湯がくと皮が剥がれてしまうんですよね。なので、このぐらい落ち着いたお湯にちょこんちょこんちょこんとこう入れていくと、で、こうたっぷりひったひたに浸かるぐらいのお湯で湯がくと綺麗になるんですよ。で、塩味はもう揉んだ時についてますんで、塩は入れません。この大きさなので3分から5分ぐらい茹でていきます。はい、では5分ほど経過しました。ほら、いい感じに茹で上がりましたね。そしたら氷水の中にジャボンと入れます。ではタコの姿茹でと煮付けができましたので、こちらを盛り付けていく。はい、じゃあ完成。いただきます。あの800円で売られてたこの子たちがこんなごちそうになりましたよ。今日は調味料とか、これわかめとかかぼすとかの代金を合わせてもちゃんと1000円以内で収まりました。さあ、そしたらまずはタコちゃんからいきますか。僕このぐらいのサイズが一番好きなんですよ。もちろんこちらのハサミは綺麗に殺菌してありますよ。ではイイダコちゃんからいきます。いただきます。うわ、柔らか。あれ、イイダコこんな柔らかかったっけ。すっげーうまい、今日のイイダコ。うまみも強いな。ではお次はマダコですね。ちょんちょん、いただきます。うん、マダコの方が歯ごたえがある。逆だと思ってたんですけど、味はマダコかな。イイダコもうまいんですけどね、マダコの方が味に深みがありますね。美味しいです。ではでは次はこちら、まずはカワハギいきましょうか。ああいう風に切れ込み入れたんでね、血合い骨だけ浮き上がりますよね。浮き上がったところ、ここからホロホロホロっと、ほら、おー、すごく食べやすいですね。で、煮だれにたっぷりつけて、こちらいただきます。うまー、ふわっふわですね。やはりカワハギの煮付けは本当に美味しいですね。そして食べやすい。次は丸アジですね。アジの煮付けってあんま聞かないと思うんですけど、意外といけるんですよ。結構食べるとこもあるんですよ。いただきます。うん、
ちょっとパサパサしますね、やっぱり油がね少ないんで、まあ、いい表現をするとパサパサ、悪い表現をすると紙粘土みたい。はい、ということで今日はこちらのタコの姿茹でと煮付けときましたらお飲み物、こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん、ギオのやつノンアルコールバージョン。今日は今からねもう一箇所行きたいところがあるんですよ。なのでフリーで行かせていただきます。みんなやったりさん、いただきます。うめぇ、ノンアルコールでも染みますね。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は1000円だけ持って朝市に行ってお魚を買って朝ごはん作って食べてみましたけども、今日もうまい朝飯だったな。おお、これで今から僕ちょっとね脱毛の方に行ってきたいと思います。実はね結構ね毛が生えてるんですよ。なので今日はね脱毛でつるんと行ってきます。失礼します。こんにちは。こんにちは。メンズクリアさんの方にお邪魔しております。今日よろしくお願いします。お願いします。前回めちゃめちゃ良かったです。あ、本当ですか。でね、はい、若干こう毛が生えるスピードが遅くなってきてる気がしますね。はいはい、あ、良かったです。で最近、はい、メンズもものすごく脱毛してる率高いですよね。高いです。僕の周りマジで率がやばくて、はい、そういう時代になってきますよね。確かに男性の身だしなみも大事ですよ。やっぱ何、毛が少ない方が、はい、いいっていう女性の方が多いですか。やっぱり女性から見てもヒゲが生えてたり青ひげになっている男性は不潔に見られてしまう印象っていうのがあるので、ヒゲがない方が好印象だと思います。ただヒゲが似合う方もいらっしゃるので、そういう方はデザイン脱毛とかしてメリハリをつけるのをおすすめしてます。では早速、はい、施術ご案内させていただきますね。よろしくお願いします。前回と同じように目元カバーしますね。はい、お願いします。はい、これかっこいいんだわ。お顔消毒しますね。首元からジェルのせますね。はい、はい、冷たくなります。こちらのジェルなんですけれども、ヒアルロン酸だったりとか美容成分がたっぷり入ってるので美肌効果もありながら脱毛ができます。一石二鳥ですね。はい、メンズクリアでは熱を加えた後にマイナス4度まで冷却する最新マシンを使用しているので、少ない痛みで高い脱毛効果ができるので楽しみにしててください。て失礼します。今刺激どうですか。もうゼロなんですわ。本当に感覚としては本当ちょっと冷たい氷をちょっと当てられてるって感じ。痛みが心配でなかなか来れないっていう方もいらっしゃるんですけど、うん、そう、全然これはね痛みゼロなんで皆さん安心してください。万が一なんですけれども、お肌トラブルとかが起こった際はメンズクリアは医療クリニックと提携しているので、メンズクリアが全額負担してお肌トラブルサポートさせていただくので、ご安心いただきたいです。安心ですね。はい、メンズクリアさんって本当めちゃくちゃいろんなところにありますよね。はい、店舗数は全国北海道から沖縄まで110店舗、業界ナンバーワンなんです。で、店舗数が増えたことによって予約も取りやすくなっているので、当日予約とかもできますし、あと施術時間も10分ほどでパパって終わるので、営業時間も夜の10時まで営業している店舗もあるので、うん、お仕事帰りだったりとかに来ていただく方も多いです。施術終了です。はい、よありがとうございます。はい、つるつる。お会計の方へ。はい、会計本日980円でございます。980円。はい、1000円で。はい、お釣りが出ちゃうんですか。お釣り出ます。本当に。はい、いいんですか。はい、1000円で。ありがとうございます。では20円のお釣りですね。1000円でお釣りが来ちゃってる。はい、というわけで最後までこの動画を見てくださった視聴者の方にプレゼントがあります。こちらの動画の概要欄にある公式サイトのリンクから今だけヒゲを含む顔周り6箇所の脱毛トライアルが通常25,200円のところ驚異の 96% オフで初回980円で体験できます。今日もねそれ体験しました。めちゃくちゃ良かったですね。本当に痛くないの。なんならねこう気持ちいいぐらいまであるんですよ。ひんやりしてね。しかも今ならAmazonギフト券3万円分も
もらえちゃうみたいですよ。こちらからも予約ができますんでチェックしてみてください。ただ予約が各店舗先着30名ということなので、そこだけご注意ください。早く予約しないと埋まってしまいます。急いで。さらに全身脱毛や VIO のコースも980円からあるみたいですね。今回体験してみてやっぱりメンズクリアさん良かった。またねこれからもお世話になろうと思います。概要欄のリンクから皆さんもメンズクリアチェックしてみてください。そしてね、脱毛に興味ある方ぜひメンズクリアさんでツルツルにしちゃってください。というわけで今日ご視聴ありがとうございました。バイバイ。